よし、じゃあ続きやっていきましょうかね。ライターオイルを手に入れたところまでやりました。じゃあこっから下にグッと行きます。下にグッと行って、玄関のところまで行きます。で左に一歩で下、オッケー。で右にグッと行って、下にグッとグッと行って、で左に3歩ぐらい、 1,2,3 で下にグッと行きます。あー、これ出てきちゃうのか。やっぱりここ多分ランダムだと思うんだよな。で 1,2,3 で下にグッと、お、出てこない。オッケー。で出てこないから、このまま左にグッと行って、ここら辺から右に3歩ぐらいで上に行くと、で上にグッと行くと扉が、扉あれ一歩下だっけ。オッケー。で開いたよね。ここで一回セーブしようか。こまめのセーブが大事。うん。青鬼のランダムで出てこないパターンですからね、これ。で、ここでセーブします。で、右にグッと行くと、畳がある部屋があるんで、ここら辺かな。ここら辺で上にグッと行くと、あれ?ここら辺に、襖があるんですけど、襖のところから青鬼が出てきます。ですが、出てこないですね。もうちょっと左?行き過ぎてるかな?あれ、行かないなぁ。多分ここら辺だと思うんだけどな。来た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 。で下にグッと行って、で左、追いつかれちゃうよね。だいぶ手前か。だいぶ行き過ぎてるな。右に8歩ぐらい、 1,2,3,4,5,6,7,8、 これで上に行けば出るんじゃない。来た来た来た。で下にグッと行くじゃん。でグッと行って左にグッと行く。あー、これでも遅いのか。きついな。6歩ぐらいかな ?1,2,3,4,5,6。で、上にグッと行って、ちょっと行ったらすぐに下。で、下にグッとグッとグッと行って、左。で、左に行ってから下に行く。左に下。左に下。あー。足りない?それとも行き過ぎてる?どっちだ?いや、6歩だから、行き過ぎかな ?1,2,3,4,5,6。で、上にグッと行って、その後下。で、下にグッとグッとグッと行って、左。で、ここら辺から、ここら辺から、ここら辺から。上にグッとグッと行って、下にグッと行く。で、1,2,3、左。で、ここら辺で下に下がる。来た!で、そのまま下にグッと行く。下にグッと行って、次、ダメだよね。ここ難関だな。で、下に行って、1,2,3。で、ここら辺から下にグッと行く。オッケー。そしたらこうでしょ?そしたらこうでしょ?そしたらこうでしょ?そし、まあ、雨か。ここで時間稼ぎできたらいいんだけどな。1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2。これで、いけないか。じゃあ右に曲がったら1かな。1,2,3,1,2,3,1,2,3,1 のタイミングで上。これでいけるんじゃないかな。1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2。いけてるね。じゃあここで1で上にグッといく。多分階段登れてるな。そしたらまた左か。オッケー。1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,ちょんちょん,1,2,3。いけてないな。最後の 1,2,3 もちょっと、早いのかな?遅いのかな ?1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,ちょんちょん,1,2,ちょん。来た!来た来た来た!このタイミングで分かりました。これでミカちゃんの家に入れると。家じゃね、部屋か。これでミカちゃんを犠牲にできると。オッケーです。 1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,2,3,1,ちょんちょん,1,2,ちょん。よし、これでオッケー。きたー、完璧。ミカちゃんすまんね。私自身の命が一番大事なんでね。はい、というわけで、じゃあここでセーブしましょうか。よかった、ここ長かったわ。オッケー、じゃあさっきのところまで戻りましょうかね。いやー、マジでよかったわ。多分今、ミカちゃんと青鬼は中でお楽しみ中だと思うんですけどね。邪魔しないようにしましょうか。今、右下にいるから、1,2,3歩。で、下にグッと行く。うん。で、下にグッとグッと行って、左にグッと。左にグッと行ったら、右に1,2。で、上かな。うん。これでドアが開く。オッケー。で、また右に6歩ぐらい。
で、3本。よし。で、上に行きます。で、このマス、襖ですね。襖があるんですけれど、襖のところに、ライターがあります。これ取れてるか？もうちょっと左かな？ん？わかんない、取れてるか。とりあえず、しらみつぶしに、また左から行って、全部調べればいいんだ。全部調べれば絶対取れてるはずだからね。よし、で、これでしょ？多分、右側じゃなくて左側の襖だからね。まあ、取れてると思うけど。これもう右端まで行ってるかな？うん。じゃあ右端まで行ってることにして、このまま下に行きます。下にぐーっと行って、で、その後右にぐーっと行きます。右にぐーっとぐーっとぐーっと。で、ここの壁のところにですね、ちょっと色が違う壁があるんですけれど、右上じゃなかったな。一歩、ここかな？ここに、壁が、ちょっと色が、周りの壁と違うんですね。なので、ここでアイテムを使います。アイテムで、はい、何が何だかわからないですね。順番。ちょっと待って。まずは、皿の破片で、この壁を切っていくんですけど、どこだろう。順番にやっていくか。順番にやっていって、多分ね、成功すればサウンドエフェクトが流れると思うんだよ。できてない？じゃあ、順番に、上、こっち。上じゃね、右か。うん、使えてないかな。じゃあ、下。皿の破片どこだろう？何かしらアクションしてくれないと困るな。じゃあ、右下。右で、右。よし。お！なんか、変わった？ん？なんか変わったよね、今。え？あれ、何も起きない。あれ？これ以上下にアイテム、あれ？アイテムない？あ、そっか、ハンカチ取ってないからか。じゃあ今アイテム4つってこと？ 4 つだね。なるほど。ハンカチ、あー、まあ、いっか。じゃあ、全部使ったことになるのこれ。ちょっと順番に使ってみようか。で、右でしょ？で、下。で、右下。なんもなんないね。ってことは、ここじゃないのか。右上、一番右上ってことはなかったと思うから。じゃあ、2歩左で、右。うん。で、メニューで、あれ？メニューが開けない。あ！ん？あ、なるほど。メニューが開けてないってことは、なんかイベントが起きてるんだね。多分文章が流れてるはずだから。ってことは、ここか。ここが壁なんだね。で、メニュー。あ、開ける。OK です。じゃ、ここで順番に使っていきましょうか。で、まずはこれから。何も起きない？あ、メニュー開けない。うん。起きてないね、多分。じゃ、次、右。これで壁が破られたんだよね。オッケー。じゃあ右が皿の破片なのね。じゃあ次は、ドアノブをつけます。じゃあ今度左上からまた順番にやっていく。なんもなんない？メニュー開けない。オッケー。じゃあ次、右は違うか。じゃあ下。うん、お！来ましたよ、ドアノブ。はい。で、これで開けると入れます。ここでもまたセーブしましょうか。コンフェのセーブが大事だよね。うん。よし、じゃあここ中に入っていきましょうか。はい。で、中に入ると、真っ暗な世界が広がっています。まあ、私も真っ暗な世界なんですけれど、まあ、これ別に、ライターつけなくてもいいかな。つけなくてもクリアできるよね。皆さんとね、私、同じ気持ちを味わってもらいたいので、ちょっと真っ暗のままやりましょうか。はい。で、左に3歩ぐらい行った後、上にグーっていくと、本棚があります。なので、本棚を調べます。で、本棚をずらすと、扉が出てくるんですけど、ないかな。あれ？ちょっと待ってくださいね。散々調べたんですけど、ありません、本棚が。もしかしてこれライターつけないと進めないんですかね。まあ、じゃあライターつけましょうか。うん。で、ライターどこだろう？右が皿だから、じゃ、順番に、こっから。なんもなんない。で、今度下。なんもなんない。あれ？ちょっと移動した？あそこドアノブ使ったから場所が変わってんのか。じゃ、これから開いた。え？サウンドエフェクトなし？もしかして。マジか。でも多分全部使ったよね。3つしかないし。じゃあ、ついてるよね。ついてることにしておこう。はい。
ついてると思うんで、じゃあ左に3歩ぐらい行って上にグーッと行きます。そうすると、本棚があるんで、これをお、来たよ、どかしましたよ。そうすると、扉が開けられるようになります。ここ。で、前、今、牢屋にいるんで、牢屋の扉を開けます。OK。で、開けたら、2歩ぐらい行って、で、右か。右に移動した後、扉を閉めます。はい。これ扉閉めないと大変なことになってしまうんで。はい。で、扉を閉めましたら、鍵が落ちてるんで、鍵を拾います。鍵。びっくりしたよ分かってたけどびっくりしたよ。まさか一発で取れるとは。で、青鬼さんが、今、入ってくるんですけど、扉を閉め、あれ?どこ消えた?何?あ!そうだよね。そうだよね。そうなるんだよね。わあ、忘れてた。そう、そうなるんです。はい。音だけの方が怖いです。で、こんな感じで、青鬼が、なんかすごい、鉄格子をガタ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 やってきて、で、諦めて逃げていくんですね。まあこれ、扉開けた状態でも、まあクリアできることはできるんですけど、さすがに目隠しの状態でこれは避けられないんで、とりあえずは、これで終わりにしましょうか。はい。じゃあどうしましょうか。時間的にも、いい感じなんで、今日はこれで終わりましょうか。てか、いい感じかわかんないです。編集したら何分になるのか。ちょっと録画時間が今回長いんで、どれだけ使えるかわかんないですけど、とりあえずは今日はこれで終わりたいと思います。セーブして終わりたいと思います。はい。お疲れ様でした。